年代といいますと、アメリカの方では今みたいな曲が流行っていたんですが、まあ、日本では大正時代ということで、その大正時代の、曲を、やらせてもらいます、静岡の、藤枝市の、出身の方で加藤正夫さんという方が、作った曲で、私たち古い人たちは皆さん知ってると思います。ここで年齢が多分分かれると思いますけど、あの30代よりも、若い人は学校でも習っていないということで、この曲を知らない人が、かなりいるということを初めて最近知りましてびっくりしましたが、ちょっとアレンジを変えて、お送りしたいと思います。月の砂漠Ooh.